スイングが綺麗になる練習ドリル。自分のスイングを見てもなんか変なスイングしてる。この練習やってみて。ステップ1、ティーアップしたボールを両足を閉じて打つ。ステップ2、屈伸運動をタイミングよく入れる。イメージはブランコ。下がる時に沈み、最下点で伸びる。するとクラブヘッドの推進力が増す。ステップ3、スタンスを広げる。足を広げた分体重移動が発生する。ここでもタイミングよく屈伸運動を入れよう。スイングに躍動感が出て綺麗に見え、かつ飛距離も上がるよ。ぜひやってみて。いいねと思ったら高評価、チャンネル登録お願いします。